こんにちは、元バンディット 400V です。今回はおじさんの電子キーボードの練習11回目の動画です。前回から、1ヶ月半ぐらい経ちました。で、すごく短い演奏なんですけども、前回の続きからだいたい20秒ぐらいですね、を、1週間、1ヶ月半かけて、なんとかちょっと覚えた感じなんで、ちょっとこれから弾いていきます。